TV をご覧の皆様、 BMX ショーチームラッシュパフォーマーの巨泉です。本日ご紹介するトリックはこちらです。それではですね、バランストリックについて、ご紹介していきたいと思います。今日はですね、ブレーキちょっと使っていくので、ちょっと僕の BMX ブレーキがついてないので、このキッズ用のね、ブレーキついてる BMX で説明したいと思います。で、ブレーキ使うのはフロント前側のブレーキですね。自転車を横にしてハンドルを90度曲げます。で、ブレーキ、前タイヤのブレーキをしっかりギュッと握っておきます。で、これずっと握っておきます。離すことないんで。で、この状態で左足をこっちのね、レグに乗っけます。で、ブレーキはしっかり握った状態で、ここからバランスを取っていく、この状態で、右足をちょっと後ろに持ってったり、こう振ったりしながらバランス取っていきます。こういう感じですね。で、重心は基本的にはこのハンドルの真上、ここの重心はですね、ここのステムっていうんですけど、ハンドルの根元ですね、ここの真上におへそが来るぐらい、ちょっとかぶさるみたいな感じですね。で、右足は後ろにちょっと持ってって、上半身はちょっと前に出る感じですね。で、これ上半身がこっちすぎるとこう後ろに行っちゃうんで、ちょっとかぶせていく。で、その分右足を後ろに出してあげるとバランスが取りやすくなります。これ慣れてくるとノーブレーキでもできるようになります。で、ノーブレーキの場合は、ブレーキがないんで右足でタイヤを止めてブレーキ代わりです。こんな感じですね。で、これも慣れてくるとハンドルを根元に当てて手放しできるようになります。ぜひですね、これも小技の一つなんですけれども、バランスの取り方、重心の取り方の練習にもなりますので、皆さんぜひチャレンジしてみてください。さあ、ということで、以上 BMX ショーチームラッシュパフォーマーの巨泉でした。皆さん頑張ってください。